名将小沼監督、どんな監督だったんですか？イケケで走れしか言わない。3年生の時はキャプテンやらせてもらってたんだけど、はい、メンバーも何もかも全部決めてた。高校サッカー選手権、はい、まあ、決勝戦負けた理由というか、負けた理由はだからもう雪だよね。皆さんこんにちは、本日はこの方が来てくれています。元日本代表ディフェンダーの中田浩二さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。最初の出会いって覚えてます、小枝さん？いや、覚えてないんだよね。啓太といつなんだろう。僕ちゃんと会話したのは、うん、多分代表に入ってからだと思うんですよ。その前もちろんあの対戦してるので、うん、当然まあ僕はね、あの中田浩二だなわけです。いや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 、そんな感じじゃなかったな。え？それ秋田さんにも怒られました。でしょ？お前生意気だったなっていう。生意気ではないけど、ケイトどっちかっていうと済ましてんじゃん。そうですか？うん。だからまああんまりこう話したりもしてなかったから、うん、はいはい、こっちも話すこともそんなないじゃん、はいはい、挨拶ぐらいだったから、はい、でもなんか済ましてる感じはあったな、ケイトは。ということで、あの中田さんのあのサッカー史を遡っていきたいんですけど、中学時代はフォワード。はい。左足の怪物って呼ばれてたんですか？うん、呼ばれてた。米子、鳥取県でね。はい、うん、ほんとね、ストライカーだったのよ。体大きかったし。あ、もともとそのちっちゃな頃から大きかったんですか？大きかった、大きかった。足は速かったんですか？足も速かった。おう、その中学ぐらいまで速かったね。で、中国選抜で全国大会出て、で、それでも全国大会で優秀選手、フォワードで。おお。え、じゃあフォワードとしてなんかこう全国区になったって感じなんですかね？そうそうそう、それで帝京に呼ばれたから。お、あ、じゃあオファーがあったんですか、帝京から？そう、帝京に、だから6月ぐらいかな、学校に電話かかってきて、はい、で、帝京来ないかって。その時に小西さんはどう思ったんですか、鳥取にいて。俺らは高校サッカーに憧れてる世代じゃん、はいはいはい、そうですね。だからもう即答だよね、行きます。お、親大反対。いやいや、そんな鳥取の田舎者が、うん、東京に、帝京に行って、あんた試合出れると思うの？あ、そんな感じだったんですか？うん。他の高校からオファーとかあったんですか？国見とか、お、果実とか行きたいんだったら紹介するよみたいなのを言ってくれる先生とかがいて、はいはいはい、なんだけど、まあ、帝京オファーもらったし、はい、お子だなって。もう当時高校サッカー界ではもう帝京って言うともう超名門じゃないですか、うんうん。どういうイメージがあったんですか、帝京高校に対して？松並さんたちが、松並さん、阿部さん、そう、その代が、うん、あの四中高と同点優勝したやつを見てたから。はいはい、はい、小倉さんの、そう、はい、2-2 でね、はいはい、だからもう帝京もすごい、阿部俊みたいな選手いるから、うんうん、もう華麗な選手いてもうすごいんだろうなっていう。そもそもね、そう、転校した理由ね、うん、はい、フォワードからボランチ、帝京入ってで1年集合で行くじゃん。はい、で、なんとなくこう推薦組とかが A チームっていうか、まあそういうチームいるんだけど、うんうん、フォワードやりてえやつっつって、そしたら全員手挙げてポジションで取ってないの。あ、目立つやつをとにかく取って、そう、もう体のサイズとか、うん、で取ってるから、もう全員フォワードなの。はあ。でも試合やるぞ、はい、どうする、中盤やります。あ、じゃあ小井さんは自分から、うん、じゃあ中盤やろうってなったんですか？そうそう、だから最初試合でも鳥取から行って、うん、で、まあ親にもちょっと迷惑かけてるし、うん、お金もかけてるし、うん、だからやっぱ結果残さないといけないし、はい、だからもう試合出なきゃいけない、うん、だからもう別にフォワードのこだわりがそんななくて、はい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 、だからもう中盤で出れるんだったら中盤でいいやっていうのでオフェンシブやってたの。で、3年になってボランチになった。あ、そこからボランチになったんですか？うん、名将小沼監督、うん、どんな監督だったんですか？名将小沼監督はね、はい、あのね、イケケで走れしか言わない。え、戦術ないですか？ん？戦術。戦術はそんなにないね。じゃあ自分たちでやるんですか？うん、自分たちで。で、もっと言うと、3年生の時はキャプテンやらせてもらってたんだけど、はい、メンバーも何もかも全部決めてた。ほんと選手権とかももうスタメンとかある程度決めて、先生これでいいですよねっていう。監督じゃないですか？もうか半分そんな感じだったな。まあ、だから先生も信頼してくれてたのかなっていう。へえ。先生こうしましょうよって言ったら、おいよっていう。
練習はきついイメージがあるんですけど、練習はきつい。それ誰が考えるんですか。小沼先生と、はい、で下に荒谷先生っていうのと、はい、松原先生っていうのがいて、はい、基本的に俺らの代は荒谷先生っていう先生が見てて、はい、7年の時は地獄だったな。何走りしかしてない。坊主にしてたんですかその時。一回坊主にしたよ。ハマって。ハマって、ハマって、あ、ハマってってなるんですね。そのハマってもね、だからね、本当提供の話するとね、多分時間足んないんだけど朝ね、はい、朝練とかで試合とか朝ゲームっていうのがあって、はいはい、やるんだけど、はい、たまたま俺その時動いてなかったのかな、はい、松原先生が朝その試合終わった後に、はい、お前はロマーリオかって言われて、おお、はって言ったら坊主にしてこいっつってえっつってでも本当そういうのが昔はあった。まあありましたよね、うん、1時間2時間走るとか当たり前だし、あ、1回試合で競り負けたもんならもう電柱とずっと競り合いしてるし。電柱と、いや本当に絶対勝てないじゃないですか電柱に。だからもうそうやってずっと壁とこうやって競り合いの練習とか、まあその厳しいものとかも乗り越えてですね、まあ多分見てる人たちが一番印象に残ってるのが、うん、まあ3年生の時キャプテンで臨んだ高校サッカー選手権、はい、まあ、決勝戦、あの雪でしたよね、うん、雪、相手は本山さんとか、ね、そうそうたるメンバーいる東福岡じゃないですか、うん、これ 1-2 で敗れてもう覚えてますよ浩二さんがねめちゃめちゃかっこよくてね、今はねあんまないですけどロングスパッツ履いて、そう、いやあれロングスパッツでもないんだけど、はい、短パンが短いからスパッツがすげえ出ちゃうんでそうそうそう、確かにあれもね結構抵抗してて、はい、オーダーするときに、はい、ちょっと短パン長めにしてください、はい、っていう風に来て短パン長めのやつ来たんだけど、はい、先生が見てなんだこれ長すぎるっつって結局古いやつ短いの出てきてとかもうそんな。東福岡と対戦してこうどうでした、何かこう負けた理由というか。負けた理由はだからもう雪だよね。あのね、だからインターハイも同じカードだった、はい、2-0 で負けてて、はい、で3人に逆転したの、はい、で結局4差、退場者出て 4-3 で負けたんだけど、あ、でその時にちっちゃいドリブラーのやつが結構良かった。東のディフェンス結構翻弄してて、はいはいはい、だからもうそこを使えば勝てるなっていうのもあったの。あ、選手権ではリベンジできると。そうそうそう、はい、で決勝の日もだスタメンを入れ替えたの。それ浩二さんが決めるんですよね。そう、これすごい話よ。だからもうそこをだから気を使って東とやりましょうみたいな話してて、で結局その日もさ最初雪降ってなかったの。え、そうでした。そう、もうずっと雪のイメージしかないですけど、あの高校サッカーって早いから 2-3 時間前に会場入るでしょ、はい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 、その時雪降ってなくて会場着いてから雪が降り出したの。でメンバー見たらドリブラーこっち何人か入れてる、あ、でもドリブルできない、うん、いやそれはすごい。でもメンバーを自分で決めるっていうのもすごい話です。そうだ、先生にもう前の日に、いやこのメンバーで行きたいです。ああ、分かった。絶大な信頼。浩二さんにとって高校サッカーってどんなものですか。いやでも帝京行って良かったと思うし、高校サッカーがあったからこそ今の自分があるなっていう、うん、今では良くないかもしれないけど、まあ、理不尽なこととかっていうのも多少あったけど、うん、でも世の中ででもそういうことって多分あるとは思うよね、うんうん、そういうものもうまくこう乗り越えられるメンタルとか、うん、まあ、それをかわす力とか、うんうんうん、っていうのはやっぱりついたかなと思うので、だから苦しかったけど、はい、終わってみればまあ帝京行ってよかったなっていうよく達也も言ってましたもん。でしょ、帝京地獄でしたって。あれより苦しい記憶がないですって。そう、それで達也で言うと達也背小さいでしょ。小さいですね。でもあれセレクションでよかったの。なんでかっていうと、はい、俺丸つけたから。え、高校生が見てるんですかセレクション。そう、人数が多すぎるから。で3年のレギュラーとかが結構つけたりするの。達也の兄ちゃん同い年で、はい、で一緒に試合やったこととかもあって、うんうん、で知ってたから、で山口からまた2人来るって、はい、知ってて、で見て、あ、ちっちゃいな、でもうまいなと思って丸つけた。だからそれが全部全て決めてたかどうかっていうのは分かんないけど。いやでもそれはありますよ、うん、多分あると思う。
面白い。達也に聞いてみよう。あとで達也は知らなくて、この間会った時に言った。はい、あ、そうだったんですか、知らなかったですって言ってたけど。なんかちゃんと献上物を持ってきました。まだそれから会ってないから、ね。まだ会ってないです。鹿島アントラーズに決めたきっかけというか。強いチームに行きたいなっていうのがあって、で中盤見るとジョルジーニョだったり本田さんだったり、やっぱそういうところでも生まれないとやっぱ自分うまくなれないかなっていう、やっぱ最終的には日本代表とかまで行きたかったし、日本代表行くためにやっぱアントラーズでレギュラー取らないと多分ダメだなっていう。でもその同期に小笠原さん、元山さん、曽我田さん、結構スター揃いじゃないですか、そこでチャレンジするっていう、そこでだから結局三尾とか決めるの遅かったから、はい、多分元も遅かったような気がするんだよね。多分その辺で言うと一番先に決めたのかな。あとから元と三尾決まって、はい、まあ曽我はもともと決まってるけど、はいはい、楽しみでしかなかったけどね、三尾とか元も知ってたから、まあ、ライバル心もあったしね、負けたくないっていう、まあ、本当いい関係かな、仲間でもありライバルでもありで、ちょうど中盤もうまくこう三尾とその時元山がオフェンシブ で、はい、で俺と山口武史って、あ、山口武史さん、うん、がボランチでみたいな、ちょうどバランスも良かったから、あの2年目からこう徐々にこう試合出場できるようになって、リーグ戦17試合、これ何がきっかけでポジションつかんだんですか。とにかく必死にやるだけだったかな。最初だからすごい怒られたし、誰に怒られたんですか。本田さんとか秋田さんとかもう何言ってるか分かんねえなと思いながらだけど、いやそれが逆に良かったなっていう、だからなんか秋さんとかがそのなんで怒るかっていうのも、もしお前がそういうポジション取って、でそれによって失点する、チームが負けるっていうのは鹿島としてはありえないことだと、チーム勝つためにどういうプレーをしなくちゃいけないかっていうのをちゃんと考えなくちゃいけない、それを実践しなくちゃいけない、だからお前が1年目だろうと3年目だろうとそれがポジション取れてなかったらやっぱ怒る、言わないといけないしっていうのをすごい秋田さんとか言ってくれたから、それでもうなんか怒られながらそうやってポジションをこう覚えていった、守備のところとかもそうだし、攻撃のところもパス出せるタイミングなんだけど、やっぱ自分でもう持ってってシュート打ちたいとかっていうのもあるんだけど、やっぱりそれすることによってまあボールを奪われて失点するリスクがあるとかっていうところもちゃんと、そういうのもちゃんと考えろみたいな、だ持ちすぎるとバーンって来られるし、本田さんとかも。え、最初は怖かったですか。怖い。どのあたりから慣れてくるんですか。でもなんかピッチの中ではすごい怖くて関わりたくないじゃないけど、はい、同期で結構固まってたんだけど、はいはいはい、でも結構ね向こうから話しかけてきてくれて、こここうだよなとかって言いながら、まあ飯行くぞって連れてってくれたりとか。あ、面倒見いいんですか。結構みんな良くて、な三尾とかは秋田さんご飯誘われたりしてたし、俺は本田さんに結構だから飯連れてってもらったりとか、直属の後輩だからみたいな感じで。あ、そうか、提供だ。そうで10個上なの。うわそれやだ、怖い怖い。ちょっとこう代表の方に話移りたいんですけど、まあ中田英寿さん、中村俊輔さんこう中心として、またそこにこう黄金世代って言われてるゴールデンエイジがこう入っていって、まあこう共に戦ったシドニーオリンピックなんですけど、これ南アフリカとスロバキアにこう勝利して、でブラジルには負けるんですよね。2勝1敗でメキシコオリンピック以来のグループリーグ突破、これ予選リーグ突破できた要因って何なんですか。ワールドユースからずっと一緒にやってたから、ある程度戦術が分かってて、そこに2つ上の世代が、まあ、柳さんとかが入ってきて、でヒデさんとかも3つ上なんだよね。ヒデさん早生まれ、そう常、そこが入ってきてくれたから戦力的にはすごく、強かったかな。でオーバーエイジで3人、アツさんと聖郷と雄三、結構なメンバーいますね。そうそう、だからもう A 代表でやってるようなメンバーがそのままシドニーでも戦ってたから、であのベスト8でアメリカ、これ僕勝ったと思ったんですけどね。ね、でも結局 PK の末こう敗れると。俺出れなかったのよ。
え、小谷さん、うん、累積違う、ブラジル戦で背骨の骨折って、はい、え結局出れなかったんだよね。多分皆さんこう聞きたいことだと思うんですけど、ヒデさんとか小谷さんから見てどういう選手たちですか？ヒデさんはね、もう一人別格だなっていうのがあったし、うん、でやっぱ求めてることもすごい高かったから、要求が周りへの、そこに引っ張られてすごく成長できたなっていう。で個人的にも結構仲良くさせてもらってたから、うんうんうん、よく怒られてたけど、ヒデさん怒られたんですか？なんで今のパス出してくるんだよ考えろとか、だいたいヒデさんって結構こうだろっていうよりもなんでこうなのか考えるとか、ハーフタイムとかロッカーで結構聞いてきて、なぜこうなったんだとか、まあ言いやすいのが俺だったんだろうな、大体俺に食ってきてこれなんでこうなってるんだろうはい、なるほど。でも結構秀樹さんだからそこで答え出すっていうよりもちゃんとこう考えさせて、こうもっとこうだろう、こうだろうみたいなのもすごく良かった。あ、そうなんですね、うん、あ、そういうタイプの選手なんですか？そうあのトルシエ監督ってどういう監督でした？フィリップはね、多分皆さんもすごいうるさいっていうか、うん、多分イメージだと思うんだけど、はい、カメラの前だとそれがすごいんだよね、うん、けどホテルとかだと結構なんかおとなしく、お前今どうだみたいなのを結構コミュニケーションは取ろうとしてくる。そういうところはマネジメントじゃないけども結構なんか細かいところも意外と見てたりする。ちょっと鹿島に話を戻してですね、うん、リーグ優勝2回、天皇杯1回、ナビスコ1回、まあ、チームに多くのタイトルをもたらして鹿島の黄金期をもう牽引していくと思うんですけど、もともとその鹿島の強さの秘訣って何なんですか？やっぱりこれジーコかなっていう、ジーコの教えっていうか、ジーコイズムっていうか。やっぱそれなんですか？うん、秋田さんとかもよく言うんだけど、はい、勝つためにどうするかっていうのをすごく鹿島って求められるし、それを試合だけやろうとするとやっぱそれはできないと。練習もそうだし、過ごし方もそうだし、それも全部試合に勝つために全部やりなさいっていう。試合だけ激しくプレーしようと思ったら無理だから、練習の中でもやっぱり試合以上のやっぱ紅白戦とかもバチバチがすごいし、あ、そうなんですか。一つのトレーニングとかでもやっぱり怪我するっていうよりも、うん、やっぱポジション取るためとか、うん、っていうのでも練習結構激しい。まあ上の人たちがそういうことをやるから当然僕らもそういうことをやらなくちゃいけないし、だから本当にジーコの考え方かな、プロとはで勝つためにっていう。ジーコスピリットっていうのがあるんですよね。ある、それクラブハウスの、そうそう、献身誠実尊重って言うんだけど、まあ、選手としてやっぱそういうところはチームが勝つために何をするかっていうのも言うし、うん、でやっぱその上でやっぱ全員ファミリーだっていう。で、あの2002年、うん、日韓ワールドカップこうメンバー選出、ベスト8をかけたトルコ戦で小池さんのミスというか、ああいう舞台ではやっちゃいけないミスだなっていう。ワールドカップを経て感じたことはあります？上を目指すきっかけになった大会かなっていう。ドイツワールドカップベンチから見てたと思うんですけど、うん、何がおかしかったんですかね？全てはやっぱ初戦かなっていう。